これもまた南米でとても素敵な、毎年ね来ていらっしゃいますね。ありがとうございます。お願いいたします。テストテスト。大丈夫。ね、大丈夫。テストテスト。テストテスト。こんにちは、ミルカです。どうもこんにちは。いつも清水町国際交流フリーマーケットにお招きいただきありがとうございます。ありがとうございます。お天気が今一つですが、我々にはインカの太陽の神がついていますので、ちょっと安心しています。今日もペルー、ボリビア、アルゼンチンの曲を演奏しますので、よろしくお願いします。まずは定番のアルゼンチンのエル・ウマウマケーニョ花祭りから演奏したいと思います。この曲はノリのいい曲で手拍子、あと踊れる方がいましたら一緒にフォルクローレを楽しんでみてください。お願いします。
皆さん温かい手拍子ありがとうございます。ありがとうございます。続いてはボリビアのカルカスの名曲「ジョランドサフェ泣きながら」を歌います。バリーチャを演奏したいと思います。でこの曲は踊りもあるので、バリーチャを踊れる方がいましたらよろしくお願いいたします。やってくれそうかな。さあ日本人の方もね一緒に見習って踊ってください。ぜひともよろしくお願いします。素敵な女性がね出てきていいですね。
フォルクローレの定番コンドルは飛んでゆきを最後聴いてください。ありがとうございます。カメラをお持ちの方、どうぞ前へお進みくださいませ。素敵な衣装、素敵な女性と一緒に写りたいから。あ、はい、カメラよろしいですか。個人的に私と写りたい方もどうぞ前へ来ていただいて結構ですよ。誰もいない。最後。
どうもありがとうございました。皆さんに大きな拍手をお願いいたします。はい、どうもありがとうございます。毎年ありがとう。まだこの後スリランカの舞踊が残っておりますけれども、今支度中でございますので、もうしばらくお待ちくださいませ。よろしくお願いいたします。